ですか、ありがとうございます。ここはもう、お茶会ができる部屋ですね。もうここはあのお茶会、まあ、趣味で習ってる方もね利用していただいてるんですよ。ここは何人ぐらいまでできるんでしょうか。だいたいこのお部屋でした10人くらいですね。初めにね、お茶をたしなんでいただいて、ちょっとお休みになって、その後に皆様お茶会席っていうことで、ちょっとお食事をまあいただいてもらってますけど、数年なんかこう印象に残るようなお茶会されたお客様いらっしゃいますか。やっぱりちょっと年配の50代過ぎた方々が結構いらっしゃいますね。まあその年齢の方って意外と着物を持ってますからね。もう着物を着て、まあ、楽しむっていうのか、まあ、そういうことでそのぐらいの方が利用されておりますけどね。そういった意味では着物を着る場としても、そうですね、なかなかないもんですからね。やっぱりそういう機会にちょっと1年に何回かちょっと贅沢をしたいっていう年齢の方とやっぱりちょっと年配になりますね。まあ、でもこれからそういう楽しみを求められる方が出てくる。本当は若い方がね、着物を着る機会がありませんから、できるんであればやっぱり若い方も利用していただきたいなと思ってるんです。うちの方でも着物を着てやりたいなって方がいらっしゃったらサービスでね着せてあげて、まあお返しもしますけどね。そういうなんていうのか、伝統的なものをちょっとやっぱり学んでいきたいな、いただきたいなっていうところがありますね。小樽はもともとそういう和の文化の、そうですね、まあ、北海道で、まあ、唯一のなんか和に合ってる町かなと思うんですけど。